幹線が参ります。黄色い線までお下がりください。まもなく12番線に秋田行き秋田新幹線が参ります。黄色い線までお下がりください。12番線には小町10周年記念号の到着です。12番線に秋田行き秋田新幹線が参ります。黄色い線までお下がりください。